Welcome back to my channel. It's Misa. 皆さんこんにちは、Misa です。今日はですね、セリア、ダイソー、そしてキャンドルで買ってきて100均購入品を久しぶりにご紹介したいと思います。まもなくバレンタインっていうことなので、バレンタインに沿ったラッピングとか、あとお菓子作りのものが中心になるんですけど、今シーズンも可愛いものがたくさん出てたので、チョコレート手作りしようかなっていう思ってる女子の皆様にはいいと思います。では量が多いので早速やっていきたいと思います。最後までご覧ください。まずはこちらカップケーキ用のカップです。たくさんね種類があったんだけど、今年はこのカラフルな水玉が可愛いかなと思って、あと茶色とかもあったかな。そしてこちらです。これはですね2個セットで、カプセルとこのラッピング用の袋もセットになって、これは2個で100円で、これは6個で100円かな。はい、次はこちらです。これはお弁当とかに使われるピックなんだけれども、私はちょっとこれカップケーキに使おうかなと思って。次がお料理の道具です。じゃーん、これはクッキー型でミニーちゃん、あとミッキーがありました。これがお料理とかに使う、こういうね、あのお弁当の具材をとかを載せる専用のピンセットになってます。こちらがですね、よく売っているゴムベラのミニーちゃんのタイプです。うん、ピンク色でちょっと可愛いかなと思って。次がこちらです。チョコレートを作るときにこれに流し込むと、この模様とかがね転写されるっていう転写モールなんだけれども、結構綺麗に模様が出るので今年も買ってきました。これも同じくね転写シートになってます。こういう風にチョコレートに模様がつくよっていうやつなので、ちょっと今年試してみたいなと思います。これがチョコレートのチューブになってます。これをお湯で温めてチョコレートで絵を描けるっていうやつなんだけども、去年ぐらいからねすごいたくさんカラーが並んでて、この他にも黒とか赤とかもっとたくさん色があるので使えるかなと思って。次がこちらです。すごいたくさんね種類があるんだけど、これはお菓子のトッピングに使う用の、これはラムネだね。ラフルシュガーとかね、アラザンとか、いちごのフリーズドライとか、チョコレートクランチとか、菓子を作る動画で使っていきたいと思いますので、そっちでもぜひご覧ください。これもお菓子を作るためのバニラエッセンスです。ほんと少量だけ必要な、こういうあのお菓子作りの材料があると思うんだけれども、そういうものが今年はたくさん売っていたので、ぜひチェックしてみてください。次がラッピング用品です。じゃーん、はい、今年ねすごく私が気に入っちゃったのが、このメルヘン柄っていうの、ちょっと夢かわいい感じのユニコーンとかがプリントされているこの柄なんだけど、これ今年新発売でもすっごいかわいいなと思って、ちょっとこういうハート型のものと袋用のデザインで、このね袋の口を留めるのもすごくかわいいの、見て、このハートと小さい袋は 4U っていうこの星になってて、そしてこの箱型のものです。これ中のねフィルムがオーロラになっていて、これは4個売りなんだけれども、この半分の2個売りも売ってました。あともう一つがこのハート 4U って書いてある箱です。これはちょっとカップケーキちょうどいいかなと思って、これ2個で100円。次はこのカードです。このカードと封筒がセットになっていて、どちらもピンク色で可愛いなと思って、これはバレンタインっていうよりもなんかこうショップカードみたいのに使えるかなと思って、これ裏表印刷で結構鮮明で紙もしっかりしてるのでいいかなと思って、あともう一つこの鳥かご買ってきました。これも同じくね3種類色があります。次はこちらです。これは装飾用のリボンとレースになってます。紫とピンクと、そしてもう一つピンクのレース買ってきました。可愛いよね。あと毎度恒例のマスキングテープなんだけれども、これ全部今季の新柄です。この両端がセリアで、あとは全部ダイソーかな。はい、広げてみました。すごい可愛いのでバレンタインのラッピングにも使えるんじゃないかなと思います。新発売でセリアで売ってるマスキングテープカッター、こうやって一本一本に取り付けて切れるようになっていて、この透明のものと透明じゃないものがあったんだけど、透明のものの方がどこで切るかなっていう柄が見えるので、絶対透明なものの方がいいと思います。次はネイルシールです。これねすごく細かいの、この爪に比べて小さいの分かると思うんだけど、文字数もたくさんね爪小さいので入れられるかなと思って、これはネイルドットペンっていうので、棒の両端にね丸いこういう風に先端がなっていて、こ
これで綺麗にドットが描けるっていうので、ちょっと信用してなかったんだけど、ちょっと初めて買ってみてやってみたら、こんな感じでかなり綺麗にドットを描くことができました。とかもね、全部そのスティックで描いたんだけど、おすすめなのでぜひやってみてください。次がこちらです。これは何かというと、通帳ケースです。なんかこう今までね、見た目通帳可愛くなくて、こうカバンに入ってても防犯上危ないなって思っていたので、中はね、ちょっと見づらいんだけど、こういう風に透明の仕切りとかもついているので、一冊じゃなくて何冊も入りそうな感じの。次がこちらです。こちらは何かというと、メリーゴーランド型のグリーティングカードなんだけど、素材的にはツルツルした画用紙なので、あんまり高級感はないんだけど、お部屋に飾ったりとかもして、したら可愛いかなと思います。はい、次はこれです。これは何かというと、ペーパーウェイトといって、紙を上から押さえる分身的なものになってます。こんだけカットが入ってて結構ずっしりしてるんだけど、100円なので絵を描くのに使いたいと思います。というわけでいかがでしたでしょうか。今日は100均購入品のご紹介でした。もうね、このメルヘンの柄が私今年すごい気に入っちゃって、もうこればかり、ね、たくさん買ってきちゃったんだけど、これとかも毎年バレンタインが近くなるとやっぱり100均で購入する女の子が多いのか、店舗がふっからかになってしまって、私が見てる間にもね、このシリーズとか可愛いものもどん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 売れちゃってたので、早めに店舗に行った方がいいと思います。もう本当に100円とは思えないクオリティなので、今年は特におすすめです。で、私も今年は作ろうと思ってるので、一緒に手作り女子頑張りましょう。クッキーとカップケーキも作ろうと思ってます。では、このビデオが楽しかったよ、役に立ったよという方、ぜひグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録もお待ちしております。ではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。